じめ社長も遊んだ海でございます。植え始めてどのぐらいでなんか使えるようになるとかってあるんですか？苗を作り始めるのか お手洗いされていいですか？きついね。AJ ユナイテッド。はい、ということでやってまいりました。今日は何でしょうか？これサッカー YouTuber、ドライブ企画になっております。なるほど、久しぶりということですけど、あそこがですね、樹海先輩が行きつけのホテルになりますね。あれブチコさんが間違いで入ってたことねえのか。ヘビッカグランド間違えて入ってたら、ね、ラブホテルだったというね。いや、また例のごとくあんま知らされてないんですよね、今日の内容。あ、今日僕らちゃんとしたホームグラウンドなくてですね、ホームグラウンド欲しくない、なのでホームグラウンドを探す旅と言いますか、場所はある程度あるんですけど、芝グラウンドにしようかなというちょっと計画を。で、今は芝じゃないってことですか？今は違うんですよ。まあちょっと現地行けばどんな状態かっていうのは分かると思うんですが、芝の専門家の方も来ていただいて説明をしてもらえるということなんでね、芝グラウンド設立に向けてね、ちょっと動き出しております。はじめ社長も遊んだ海でございます。あ、そうだね。ね、この辺で撮影した、あの熊のさ。で、先輩埋められたんだっけか。待てよ。今後ね、やることがいっぱいあるので、動画でこうやって、撮ってこうかなと。いちご狩りとかしたいんだよね。本当はこの辺で。ということで、現地着いたらね、また動画回したいと思います。あ、よろしくお願いします。ホームページちょっと見ました。はい、見ました。お願いします。なんかその芝の植え方めっちゃ調べたんですけど、個人的に植えたくて、ぜひ教えてください。こう使えばもう広いね。フルピッチ。ああ。少年用の樹液に。はいはいはい。あ、そう、溜まっちゃうと腐っちゃったりする。そうです。溜まるとダメ。そう、芝刈り機ってどういう芝刈り機なの？めちゃくちゃやりたいっす俺。ちなみに期間的にはなんか芝植え始めてどのぐらいでなんか使えるようになるとかってある？前を作り始めるのが、はい、大体ゴールデンウィーク前後。それ夏ぐらい。夏終わる頃には早くやりたいっす。研究所さんで作って売ってくれるとか、はい、いや、販売はできないんで、どこか入手することが可能でしたら、はい、それでやっていただいた方が、もしくはこの辺のどっかで作るとか。作れるもんなんですか、あれって。作れるんですか？苗とか4個か5個植えるんですよ。5センチ角、こんなもん。苗がこんなもんですよ。それが、1平米に4つか1メートル1メートルに4つか5つぐらい。いや、50センチ間隔。作ったら面白いっすね。作ったら面白いよね、そこからの方がね。時間かかるかもしれないけど。デトラックにこの黄色いタンクのつけてきて、ジャーとかで全然いいんですよ。大量いるんですよ。確かにそうっすよね。あの 1リットル、1平米に1リットルの水が入って、1ミリしかならないんですよ。ああ、まあそうですね。トンの世界。僕は何もしませんよ。作業はしない。作業は自分たち。現場監督が来て、はいはいはい、現場管理をしてくれて、はい、現場で働くのは僕だ。なるほど。俺なんかその芝をなんか作ってくれる、ピッチを作ってくれるとこで入った感じですね。ちょっとできて、ちょっとボール蹴ってくる。ちょっとボール持ってきたんで。一応持ってきた。まとまったら、また連絡します。ここでありがとうございました。今度チャンネル見てあげてください。よろしくお願いします。ちょっとボール蹴りたいな。じゃあどの靴で2人でボール蹴るの？じゃあサッカーブブログみたいな、いやブログのビデオ版みたいな感じで今回撮ってるんですけど、サッカー場芝生にしたいみたいな感じで、こう今来てる途中でこう撮りながら来てるんですけど、なんかサッカーやってれないとサッカービログになんないからね。サッカー Vlog になんないもんね。自動でしまんない。いやすごい、何これやったぜ。おお、これキャンプの時着ますわ。この靴でもいけんじゃない？え、無回転出せる？リフティングぐらいだったらいけんじゃない？どんな風に取るかわかんないけど、スパイクじゃないけど大丈夫？スパイク？いや、スパイクっすよ。スパイクには見えないんだよな。あー、滑った。じゃあやっぱさ、イボがないから、イボ感大事だからね。え
そういうのさ、スポーツマンシップに乗っ取ってないと思うんだけど、絶対俺の後ろの車当てんなよ、マジで。あ、危ねえ。避けようがなかった今。あれやるっきゃねえな、あれやるっきゃねえな。なかなか温まるな。え、なんか進展があったみたいでよかったっすね。芝を俺たちで作ると。これ何中雲ね。きついね、雲です。だからあそこの中心部に先輩いるってことでよろしい？いや、ここにいんだよ。あー、ということで落ち着きましたね、とりあえず。まあちょっと寒いんでね、俺ユニクロでフグ買おうかなと思ってます。こっからの流れでユニクロあったっけ？くっきり白バイ2連ちゃんいる。白バイ2連ちゃん珍しいよ、はい、1台か先輩捕まってるかどっちだよ。ほら、あんだろ、ユニクロあったね。おっとおっと、ちょっと俺買ってくるから、ちょっと待って。ここが一番大事です、大将。何が？ここで取れなかったら入れねえから、マジで頼むよ。おい、買う。話してもらいます。きついね。言ってない。ユニー&クロです。ね、ユニクロでいいじゃん。いや、ユニクロのお前名刺言ってみる。ユニクロじゃねえの？え？え？じゃない。じゃあ、いってらっしゃい。行ってきますね。なんかやってるよ。じゃあちょっと買い物行ったんでね、まあ少し車の中で待ちたいと思いますよ。来ましたよ。あ、お疲れ様です。あ、お疲れ様です。買いました。あの、ジルサンダーがシャツしか売ってなくて。ジーサンダー？ジーさん？ジーさん、あ、ジーさん。ジーサンダーが何？ヒートテック買ってきました。いや、なんかね、ヒートテックもちょっと厚手のヒートテックなの。ええよ、ええ感じのやつだった。俺もとりあえず今からゲーム撮影入るんですけど、もう俺それ1枚でやるから。えかっ、えかっ、つねー。めっちゃビブラしてくるな。はい、よくこれでカラオケで点取るためにこれやってましたから。ああ。きついねえ。すいません、お手洗い借りていいですか？とりあえずこれだけでいいですか？はい、すいません、申し訳ないです。来た来た、来ました、来ましたよ。あ、アイテムカード1枚分と、やっぱね、ローソン来たら皆さんこれ買ってほしい。スイチャウシュークリームモアホボボクリームというやつです。皆さんマジでこれ食べてほしい。ほぼ生クリームなんですよ。で、周りのシュー生地めちゃくちゃもちもちです。結構ローソン好きなんですよ。パスタは絶対ローソン、これは鉄板です。生パスタ超うまいから。でもそれ以外の選択肢はない？ファミリーマート、セブンイレブンあります。あるんだ。なんか何かもんだね。あ、僕は？あ、いいクリーム使ってますね。なんかクリームが立ってるわ。これ吸えちゃうシュークリームなんで、これ吸えます。それ、あと残った生地なくね、クリームっていうか、吸わないと飛び出るぐらいで入ってる。あ、そんなに入ってんだ。うまっ。飲み物は？出た出た、この色のやつ。あ、やべえ、ミスった俺。何？最近ハマってんのこれじゃなかった。最近ハマってんのキウイフルーツなんですよ。あっちのはカロリー少ないんだっけ？なんか、いや、これも多分カロリーゼロ。大きなツインシューということで、欲張りなじいさんはこんぐらいでかくねえとさ。トクホ結構高いから。モンサーいくら？モンサーの方が高いよ。モンサー200円。これ多分180円ぐらいだった。そう、180円いくらするの。トクホ高いよね。なんかモンスター高いってイメージもないんだよな。ああ、ペットボトルで189円とかだとはっけーなって思う。はい、ということで、いただ…あ、思った。生地がめちゃくちゃ出てきたわ。いただきますよ。いや、生地は出るだろ、それ。あ、これ、視聴者さん結構きついかな、このアングル。いいよ。ただね、この方が美味しそうに見えるよ。うまい。普通にうまいよ、ね、シュークリームってうまいよね。シュークリームは間違いないから。なんかあれ、東海オンエアの哲也さんも一生シュークリーム禁止っていうジジイ感を背負ってんだよ。マジ？しかも東海オンエアの人たちはさ、みんなそれちゃんと守ってるからすごいよね。それこそなんか忘年会とかあったじゃん、あれ映像にはないわけじゃん。ないのにさ、ないのにさ、だって芝居さ、なんかファラオのあれ聞いたよね。そうそうそう、本当にちゃんとあれなんだよね。もう先輩なんてもうさ、やらせの塊なんだからさ。待てよ。テラスハウス出てた人間が。じゃあ俺最初のやつだけ見たから。あ、もうレリアじゃん。
や、ちげえだ、ペナルティだ。あ、なんだろう、あれ、俺なんかモレニアルにしか見えなかったんだけど。ペナルティってくすぐ書いてあるんだろうか。なんかこういうのもいいっすね、ちょっと、うん、だからまあサッカーやった後の甘い蜜を吸うと。だって俺らがさあ、モレリアだ。モレリアじゃねえよ。同じ集団の違うパートだった。同じ集団の違うパートだった。よし、着きました。ということで皆さんね、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。はい、また次回の、動画でお会いいたしましょう。せーの、さよなら。きついね。もうできてますんで、ちょっとご覧いただきましょう。どうぞ。ことはできないけど、胸いっぱいに膨れ上がった。